はい、ラヒディル、お久しぶりでございます。この度ですね、チベット語、アンドーバンを勉強する方にはですね、すごくいいシンプルな、教え方法が見つけました。これからですね、そのシンプルな教え方法を使って、参りますので、ぜひどうぞ勉強してください。チベット語は知っている通り、30文字と4つの母音だけではなくてですね、だけでは、読めないし理解できない。この旅からですね、ステップに、段階に参りたいと思います。そのことでですね、しておかないといけない重要な、段階がありまして、それは次のスライドに、参りましょう。はい、重要な部分でございますが、チベット語は、日本語と同じく一つの文字で意味を表すのがあります。例えばですね、日本語だったら、歯とか目とか手、などですね。歯は、口の中の歯、目ですね。見る目、手、この手紙の手、などですね。チベット語にもですね、例えば、が、か、は、さ、じゃなど、がは私の意味ですね。かは口、ははお肉、さは食べる、じゃは、お茶の意味などありますね。はい、ほとんどは文字と文字、母音の組み合わせてから一つの文字になります。単語に、なりますし、文字と文字、あと母音合わせて一つの文字になりますし、一つの単語に、なります。それでですね、ここから難しくなりますね。難しくなりますし、複雑化にもなります。これを乗り換えたらですね、完全に読めます。完全に読めます。あとはですね、個人の、まあ、交付して、辞書などを調べるようになったら、意味も分かってきます。チベット語の文字と文字の組み合わせ、例えば日本語にも、少しは、チベット語より簡単で、複雑ではないですが、例えばですね、本日の今日とか、今日、餃子の行とか、量とか、両親の量とか、生類の生とかなど、これも3つの、3つの文字で1つの字とかになることあるんですよね。日本語もありますということです。はい、これからですね、重要な部分ですが、チベット語を勉強していく上で、知っておかないといけない、ことがあります。これはですね、この5つですね。5つですが、重要な部分であります。文字行やがですが、元の字、基礎字の前につける前科字ですね。5つあります。が、たん、わ、ま、あですね。5つ。あとですね、5か字、元の字、基礎字の、基礎文字の後ろにつける5か字は、10個あります。が、が、だ、な、わ、ま、あ、ら、ら、さ。この10個はチベット語では人獣行きというんですね。あとですね、最後か字は2つあります。ヤンジュイケニというんですね。これはですね、5か字の、後ろに、つける、2つ。最後か字2つ。たとさですね。たとさ。あとですね、上につける字ですが、3つありますね。ら、ら、さ。この3つ。ごちんいきすんというんですね。これは、元の字、基礎字、基礎文字の
上につける、3つの文字ですね。あとはですね、下につける、文字、4つあります。や、ら、ら、わ。この4つありますね。これは同チェンイキエジというんですね。はい、これですね、すごく重要な部分であります。それではですね、下のスライドに行きましょう。はい、この、この図をご覧になれば、ちょっとわかりやすくなるかなと思いますね。例えばこれですと、わさがとがらとだなるる、なずぐるんな、だずぐるんというんですね。ですと、この文字の、このすべては文字と文字、あと母音、組み合わせて、一つの文字になるんですね。だから、この文字の、基礎字、元の字はどれでしょうかというと、これですね。このが。このがは、元の字、基礎字になります。記事と書いてるんですけど、基礎字ですね。はい、前のこれ、はですが、前につける前科字ですね。前科字は、前科字。このさですと、上につける上科字、さは。あとこれ、なるですと、母音ですね。あと下のこれは、ラです。ララハサのラです。簡単に書ける。文字の下につけるとき、これ簡単に書くですね。これは文字の、元の字の下につけます。下につけます。あと、これですと、なですね。なは、語化字となりますね。な。このたですと、最後化字となります。はい、それでは、次参りましょう。はい、これですと、構成ですね。どういうふうに、つけるか、構成でございます。例えばですね、この前のこれですと、前科字ですね。上のこれは母音。母音ですと、なる、ぐん、ろんい、なる。この3つは上につけるんですね。あと、シャンチは下につけるんですね。と、上科字と基礎文字と元の文字ですね。元の文字。と、下は、下につける文字ですね。下につける文字。あと、これ母音。その下にも母音つけるんですよ。それ、後で、わかります。あと、これですと、語化字ですね。これですと、最後化字、の、構成図でございます。それでは、次参りましょう。はい、これ、もう一回見ましょう。重要な部分。あと、この音重域が、前科文字は5個ありまして、が、た、わ、ま、あですね。はい。語化字は10個ありまして、この前科字の5個は、この語化字の10個の中にありますね。あとですね、最後化字、たとさですけど、たとさもありますね。この語化字の中にあります。あとですね、これ、上化字、上につける文字は3つあるんですけど、これも、この語化字10個の中にありますね。ラ、サ。あと、これですと、下につける文字ですね。ラ、や、ラ、ワ。これは下につける4つの文字であります。で、これは決まっているんですね。この以上は、例えば前科字は5個じゃなくて6個ですということは全然ないですね。決まっているんです。5科字もそうです。10個他には以上ないです。最後科字も
同じですね。この2つの以外、他にはないですね。あと、ジョカジ、ララサ、上につけるものも3つで、3つの他にはないです。下につけるも4つ。4つの他にはないです。それは、決まっております。はい。それではですね、この字を、この図を見ていきましょう。わさがたがらたがなるる、なずぐるなたずぐるん。この和は前科字、さは、上につける文字。このがは、基礎の文字、元の字ですね。このらは下につける字ですね。あと、これですと、なですね。なは、語化字になります。あと、このたは最後化字ですね。これ、右の字を見ていきましょう。わは、前科字と、がは元の字、さは上につける文字。このらは、下につける文字ですね。あと、これ、ぐぐは、母音ですね。これは、左は、なるですけど、母音ですね。あと、このかは、語化字ですね。語化字。後ろにつける文字。あと、このさは、最後化字。後ろの後ろにつける文字でございます。と、読み方、ちょっと読んでみますけど、これ、左ですと、わさがたがらたがなるる、なずぐるな、たずぐるん。右ですと、わさがたがらたがぐぐじがさずぐるというんですね。はい。あと、これ、もう同じですね。この左上と右上は前の文字と同じですね。あと、この文字ですと、わさかたからたかた、しんちふちんなたずくちん。これ、わは前につける文字。このかですと、口開けてるかは、元の字。基礎の文字ですね。上のさは、上につける文字。らは、下につける文字。シャムチは母音ですね。シャムチは母音。なは、後につける文字。このたは最後化字でございます。はい、それでは次参りましょう。はい、この段階はですね、一番難しくて複雑でありますが、これを、ね、乗り越えたら、本当に、読めるのも簡単に読めるし、あとは自分のいろいろ調べで辞書とか、今はシンプルないろいろ辞書とかあるので、辞書で、調べると完全に、理解もできるようになります。それではですね、始まりますので、次へどうぞ。Jinchig bjor tslakshig. Kakabjig ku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 g. Ngakabjig ngug. Ngakabjig ngug. Jakabjig chig. Jakabjig jig. Chakabjig chig. Chakabjig chig. Jakabjig chig. Jakabjig jig. Nyakabjig nyig. Nyakabjig nyig. Takabjig tug. Takabjig tug. Kakabjig tug. Takabjig tug. Takabjig tug. Takabjig tug. Nakabjig nug. Nakabjig nug. Pakabjig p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 ug. Wakabjig wug. Wakabjig wug. Makabjig mug. Makabjig mug. Zakabjig zug. Zakabjig zug. Tsakabjig tsug. Takabjig tsug. Shakabjig shig. Shakabjig shig. Sakabjig sug. Sakabjig sug. Yakabjig yig. Yakabjig yig. Rakabjig rug. Rakabjig rug. Lakabjig lug. Lakabjig lug. Shakabjig shig. Shakabjig shig.
撒嘎这个撒个，撒嘎这个撒个，阿嘎这个阿个，阿嘎这个阿个，拉嘎这个拉个，拉嘎这个拉个，巴巴拉个巴，拉个巴，他嘎这个他个，他嘎这个他个，巴巴他个巴，他个巴，帕嘎这个帕个，帕嘎这个帕个，帕个，帕个，嘎嘎这个嘎个，嘎嘎这个嘎个，巴巴嘎巴，嘎个巴，加个个加嘎这个这个，加个个这嘎这个这，恰个个恰嘎这个这个，恰个个恰嘎这个这，大个个的嘎这个的，大个个的嘎这个的，他个个特嘎这个特，他个个特嘎这个特，马个个么嘎这个么，马个个么嘎这个么，擦个个侧嘎这个侧，擦个个侧嘎这个侧，下个个下嘎这个下，下个个下嘎这个下，撒个个色嘎这个色，撒个个撒嘎这个撒，呀个个呀嘎这个呀，呀个个呀嘎这个呀，ra个个ra嘎这个日，拉个个拉嘎这个日，哈个个哈嘎这个呵，哈个个哈嘎这个呵，擦个个擦嘎这个擦，擦个个擦嘎这个擦，嘎下边个嘎这个个，嘎下边个嘎这个个，卡下边可嘎这个可，卡下边可嘎这个可，嘎下边个嘎这个个，嘎下边个嘎这个个，恰下边恰嘎这个恰，叉下边切嘎这个切，伢下边伢嘎这个伢，伢下边伢嘎这个伢，他下边特嘎这个特，他下边特嘎这个特，大下边特嘎这个特，大下边特嘎这个特，趴下边破嘎这个破，趴下边破嘎这个破，瓦下边沃嘎这个沃，瓦下边沃嘎这个沃，马下边么嘎这个么，马下边么嘎这个么，撒下边色嘎这个色，撒下边色嘎这个色，阿下边二嘎这个二，阿下边二嘎这个二，呀下边一嘎这个一，呀下边一嘎这个一，ra下边二嘎这个二，拉下边二嘎这个二，拉下边二嘎这个二，拉下边二嘎这个二，哈下边哈嘎这个哈，哈下边哈嘎这个哈，擦下边擦嘎这个擦，撒下边撒嘎这个撒，阿下边二嘎这个二，阿下边二嘎这个二，马个个么嘎这个么，马个个么嘎这个么，么么卡卡拉拉，呀下边一嘎这个一，呀下边一嘎这个一，卡拉一，卡拉一，他个个特嘎这个特，他个个特嘎这个特，哈个个哼啊这个哼，他个个哼啊这个哼，特哼，特哼，卡下边可嘎这个可，卡下边可嘎这个可，马马可马，可马，干等我给嘎这个个，干等我给嘎这个个，看等我给嘎这个可，看等我给嘎这个可，干等我给嘎这个个，干等我给嘎这个个，看等我贴嘎这个特，看等我贴嘎这个特，判等我配嘎这个破，看等我配嘎这个破，参等我切嘎这个侧，参等我切嘎这个侧，让等我热嘎这个热，让等我热嘎这个热，参等我切嘎这个侧，参等我切嘎这个侧，干哪路过嘎这个过，干哪路过嘎这个过，看哪路扩嘎这个扩，看哪路过嘎这个过，干哪路过嘎这个过，干哪路过嘎这个过，加哪路就嘎这个就，加哪路就嘎这个就，恰哪路错嘎这个错，
cha na ro cho ka shi cho, 伢那罗牛嘎这个牛， nya na ro nyo ka shi nyo, 大那罗多嘎这个多， ta na ro to ka shi to, 他那罗托嘎这个托， ta na ro to ka shi to, 大那罗多嘎这个多， ta na ro to ka shi to, 那那罗诺嘎这个诺， na na ro no ka shi no, 怕那罗破嘎这个破， pa na ro po ka shi po, 马那罗莫嘎这个莫， ma na ro mo ka shi mo, 咋那罗做嘎这个做， za na ro zo ka shi zo, 差那罗错嘎这个错， cha na ro cho ka shi cho, 下那罗修嘎这个修， sha na ro sho ka shi sho, 上那罗说嘎这个说， sa na ro so ka shi so, 阿那罗哦嘎这个哦， a na ro o ka shi o, 呀那罗哟嘎这个哟， ya na ro yo ka shi yo, 阿拉那罗罗嘎这个罗， ra na ro ro ka shi ro, 拉那罗罗嘎这个罗， la na ro lo ka shi lo, 下那罗说嘎这个说， ha na ro ho ka shi ho, 差那罗错嘎这个错， sa na ro so ka shi so, 阿那罗哦嘎这个哦， a na ro o ka shi o, 卡那罗扩嘎这个扩， ka na ro ko ka shi ko, 骂 ma, 苦骂， ko ma, 加那罗教嘎这个教， ja na ro jo ka shi jo, 赞等我在 zan dang ve zi, 就在， jo zi, 慢等我没， man dang ve me, 大那罗多嘎这个多， ta na ro to ka shi to, 没多， me to, 下那罗说嘎这个说， ha na ro ho ka shi ho, 我下接我 wa sha de ve, 说我。 ho ve,